リカバー1988年キュートでキャッチーなディスコナンバーバレたからグレイキーフォーユー。そしてこちらは当時のマハラジャおなじみのナンバーグリーンオリンピカジャイアンエイジ世代。さあこちらの方は先ほどリクエストをいただきました。ありがとうございます。こちらも当時のノバプロ力マハラジャーキング&クイーンでおなじみの一曲です。